川が一旦前に出て7番の樋口は下がって、ここは5番手あたりまで下げていきました。残り600の鐘。さあ2番の早川がペースを落とします。7番の樋口が現在は5番手の位置ですが、さあ一気に仕掛けていきます。7番の樋口が前を叩きに上がる。4コーナーからホームストレッチ、まもなく残りが1周。2番の早川も踏んでいますが、これを叩いた7番の樋口、その後ろは4番の秋葉が続いています。3番手に2番の早川、その後ろ5番の諸田が続いて、6番の村上は現在5番手バックストレッチ。さあ7番の樋口が軽快に逃げる。4番の秋葉2番手後ろの様子を伺った。3番手差を詰めていけるか。2番の早川4コーナーから直線、7番の樋口が先頭、追ってくる4番の秋葉、外から2番の早川、4番の秋葉、7番の樋口、2番の早川、並んでいます。